中古車販売大手ビッグモーターによる自動車保険の水増し請求が5年以上前から行われていた可能性が高いことが2023年7月15日に明らかになった。また、事故車両を修理する全国の工場で売上の架空計上など粉飾にあたる会計処理があったことも判明した。営業ノルマの達成を優先し、法令遵守が長期にわたって軽視されてきた実態が改めて鮮明になった。従業員たちに非道な不正を強要していた信じられない社内の体制、社員の証言により明らかになっていく内部事情、近年まれに見るブラックっぷりは世間を驚かせている。今回はそんな真っ黒な裏側が明らかになってしまったビッグモーターのこれまでの不正を見ていこう。ビッグモーターは関西を中心に全国300店舗以上を抱える中古車販売会社である。販売から買い取り、車検、修理、板金塗装、損害保険、リースなど自社で 100% 対応するワンストップショッピング型のサービスを展開している。ビッグモーターは1978年創業、関西の老舗中古車ディーラー花店を傘下に取り込み、後に花店のフランチャイズ全店舗名をビッグモーターに転換することとなった。業界でも最大手と言われ、買取台数6年連続日本一をアピールしており、従業員数6000名、2020年10月から2021年11月の売上高は7000億円近くにも上る。 CM には西村雅彦、大森奈、佐藤隆太などの大物芸能人を起用している。しかし2023年7月15日、保険会社から派遣された特別捜査委員により、ビッグモーター社内で横行していたこれまでの数々の不正が明るみになることとなった。ビッグモーターは自動車保険の水増し請求を5年以上前から行っていたというのだ。また、事故車両を修理する全国の工場で売上の架空計上など粉飾にあたる会計処理があったことも明らかとなった。そもそもビッグモーターは以前からこのような不正の事実や社内の風通しの悪さが噂されていた。今回第三者委員会が一部の社員に対して行った聞き取り調査に対し、4人に1人が不正な作業に関与したと回答していたことが分かった。修理を担当する従業員382人に聞いたところ、104人が不正な作業に関与したと答え、68人が不正な作業への関与を見聞きしたことがあると答えていたことが新たに判明している。これについて委員会は、現場レベルでは不適切な行為が蔓延していたと指摘している。なぜここまで従業員の不正が蔓延してしまっていたのか、その元凶はビッグモーターが会社の利益を増大させるために従業員に課していた厳しい営業ノルマにある。例えば、1日1人1台中古車を販売する、口コミレビューで星5を獲得しなければならず達成できなかった営業マンは左遷されるなど、社員たちには信じられないようなノルマが課せられていた。しかし消費者も車などそんなに簡単に購入を決めるものではない。1日1人1台はノルマとしてはかなりきつい。そのため来店した客に対してかなりしつこく営業をかけることもあったようだ。そうなるとレビュー星5つの達成も難しそうだ。これ以外にも、車検のために持ち込まれた車は査定結果に関係なく、今までの査定1件あたりの平均金額を目標値として請求するように指示をしていたという。具体的には、車両修理1件あたりの作業代金と交換した車両パーツの利益分の合計金額、この目標金額は社内でアットという隠語で呼ばれていた。しかし本来、修理1件あたりの工賃は持ち込まれた車両の損傷状況によって決まる、工場スタッフの営業努力によって上げられるものではない。結果、上司からの指示を遂行するために従業員たちは請求金額を水増しして見積もることとなるのだ。またビッグモーター熊本浜線店では、車検台数ノルマが月170から180台に設定されていた。しかし同店には8人しか整備士が在籍しておらず、週休2日で計算すると1日1台こなしたとしても間に合わない。整備士の仕事は車検だけではないことも加味すると、どう考えても無理な設定なのだ。そのため各店舗の店長はこの理不尽なノルマに追い詰められ、国土交通省から禁止されている前検査、ご整備を行っていたという。これは車検予定が後日に設定されている車体を前倒しで検査整備する行為である。これにより検査する台数の調整を図っていたとみられる。このような不正に加え、さらに驚くべき事実も明らかになっている。車検の検査項目の一つであるスピードメーターの誤差調整、あろうことか
この工程を実施せずに車検を通していた時期があったというのだ。確認作業が行われていなかったにもかかわらず、自動車検査員が基準を満たしているとして保安基準適合証を交付していた。この不正は2020年12月から2年間もの間続き、該当車数は合計58台にも上った。これが明らかになった際、該当店舗の民間車検指定は九州運輸局により取り消されることとなった。これらのノルマが達成されなかった場合、該当店舗の店長は他の従業員の前で上司から名指しで叱咤されるなどのパワハラ行為も行われていたという。さらに同社内では目標を下回った店舗の店長が上回った店長に現金を支払う慣行があったというのだ。会社側は各店舗の分配表を作成しつつ店長間のやり取りを黙認していたと報じた。これに対しビッグモーターの顧問弁護士や総務部の担当者は、分配について社内に規定はなく、会社と関係なく店長間で慣習的に行われていたと事実を認めた。しかし会社からは一切強制していないため違法性はないと認識している。会社として配慮すべきだったかもしれないとコメントしているという。各店舗店長はこれらの罰を避けるために部下である従業員たちに不正をさせていたという構造だ。工場長らの圧力を受けた複数の従業員は数々の不正を犯すことでなんとかこのノルマをこなしていた。しかしこれをこなせばこなすほどさらにノルマはきつくなっていく。工場長を含めた従業員たちはこれに追い詰められ、さらに非道な不正を働くようになったのだ。工場長の指示のもと、工具で車をわざと傷つけるなどして修理費を上乗せする悪質なものに変化していった。ゴルフボールを靴下に入れて振り回し、車体を叩いてへこませる。バンパーを力ずくで押し込むなどしてフェンダーを傷つける。ヘッドライトカバーをわざと壊す。不要な部品交換を行う。このようにして修理費が余計にかかったことにする手口で保険金を損害保険会社に水増し請求していたのだ。さらにこれらの不正はそのやり方まで従業員にレクチャーされていた。これはある元従業員の撮った証拠映像により明らかになった。某店舗の工場長が客のタイヤにネジを当てる。保険会社の審査を通すためにどの角度から写真を撮ればいいかについて具体的な指示をする店長。すり減りが少なく溝が残っている部分を中心に撮影することで保険対象のタイヤがパンクしたように見せかけるようアドバイス。このような基準から穴を開けるポイントを探し、適当な箇所を見つけるとそこに持っていたドライバーでネジを押し込み穴を開けるという内容の動画だ。保険の審査は写真資料をメインに行われるため、写すポイントさえ注意すれば見破られることはなかったという。保険会社には踏んだネジが刺さったと申請を出すのだそうだ。経営陣から課せられる通常の方法では達成することは不可能なこのノルマが原因で、従業員の不正行為は日に日にひどくなっていったのだ。そして同時にビッグモーターではこれらの不正行為は日常風景となっていった。これまでにもこれらの不正疑惑が浮上し、保険会社から指摘を受けたことがあった。しかしその際には自主調査を実施するにとどまり、調査報告に関しても言い訳ばかりだった。工場と見積もり作成部署との間での情報の行き違い、従業員のミスにより誤った金額の保険請求が行われていたなどとし、意図的な不正ではなく過失であることを強調。告発者がいたことに関しても社長らは職場内の確執によるものとし調査を指示しなかった。このようにして事なきを得てきたビッグモーターだが、今回ばかりは言い逃れできそうにない。外部調査委員会が作成した保険金詐取に関する調査報告書が流出したのだ。調査委員会は報告書内で一方的な降格処分も頻発していて、経営陣からの指示に従いこれを忖度するいびつな企業風土が醸成されていたと調査委員会はコメントを残している。さらにそこには今まで疑われていた自動車修理の際の不正の詳細や新たに明かされた内容も散見された。中古の部品を購入し新品を買ったと虚偽報告、実際には発注していない部品を買ったと報告、実際には行われていなかった作業を施行したと偽って報告などなど、さらなるボロが出てしまった。ところがビッグモーターは7月5日に自社のウェブサイトで自動車保険で不適切な行為があったことを調査員に指摘されたと公表するにとどまった。依然としてテレビやラジオでの CM は継続しており、書面以外でのコメントは発表していない。これに対して世間の反応は、特別調査委員会の調査報告書受領に関するお知らせ。
すごいひっそりとリリース出してた。周知する気がないやろ。ビッグモーターだんまり決めてるのすごい。沈黙は炎上対策の最適解みたいなやつ。なんとかならんのかね。 CM 止めないビッグモーター、全然反省していない。不正車検と保険金詐欺なんてどう考えてもまともな会社じゃない。アホみたいにでかい敷地に大量の在庫車両、テレビやラジオ CM バンバン打てるような利益を叩き出す会社って考えれば、相当悪どいことやってないと無理なんだよな。調査報告書が流出っておかしいのだよな。公開しろよという。ビッグモーター、多分報道されないようなもっとやばいことやってる。ある日突然ビッグモーター車検センターから携帯に電話来て、ご登録のお車がそろそろ車検の時期ですがって案内された。俺の名前だけど、俺車持ってない。もともとビッグモーターと癒着しまくってた損保ジャパンがしれっと裏切って、他の保険会社に混じっていきなり被害者面でビッグモーターに返還請求始めたの。本当に悪の中の悪って感じ。ビッグモーターの件、かねてより散発的に不正の内部告発はあったけどスルー。いよいよ週刊誌で記事になるも、非上場オーナー系の強みを発揮してガン無視を貫いた結果、怒った金融庁が損保会社に圧力をかけて調べさせた。すると不正請求事案がザクザク出てきたみたいな流れなのかな、よう知らんけど、などのコメントが上がっている。現在のところビッグモーターは外部委員会による調査報告書は公表していない。ここまで大きい会社の膨大な量の不正、このままだんまりを決めるつもりなのか、時期を見計らっているのか。しかしこのままやり過ごせるとは到底考えられない。不正をめぐる事実関係や顧客への対応などについて説明責任を果たす必要があるだろう。業界最大手のビッグモーター、ここまで腐った体制が公表された今、今後の会社の対応に注目である。